ご覧いただいておりますバスはビッグバスと申しまして、2階建てオープントップの観光バスでございます。日本で言えばはとバスのようなバスでありますが、どこの停留所から乗ってもどの停留所で降りても自由。チケットは24時間と48時間があり、その時間内なら何度でも乗り降りが可能という観光客にはとても使いやすいバスとなっています。さて、前方に見えてまいりましたのはシドニーの名所の一つ、ハーバーブリッジでございます。1932年竣工のアーチ橋で、全長は1149メートル、幅48.8メートル、高さ134メートルという巨大な橋となっています。バスはこの橋の下をくぐってまいります。下から眺めるハーバーブリッジは圧巻の眺めです。クルーズ船で海の上からこのハーバーブリッジを真下から拝むことが可能ですので、シドニーを訪れたら陸と海からこの橋を眺めていただくのがおすすめです。ハーバーブリッジは歩いて渡ることもできますので、橋の上からシドニーの街や海を見渡すというのも大変心に残る思い出となること間違いございません。そして次に見えてまいりますのが、シドニーのシンボルともいえる存在、オペラハウスでございます。現在でもコンサートホールとして使用されているオペラハウスですが、世界遺産として登録されている建築物でございます。後ほどもう一度オペラハウスの近くを通りますので、詳しい説明はその時にさせていただくことにいたします。申し遅れましたが、この動画は終始解説のナレーションが入っている動画となっております。ナレーションがうるさいというお方には軽快な音楽のみの動画もご用意いたしておりますので、概要欄の方からそちらをご覧いただければと思います。それでは先に進めてまいります。オーストラリアはその国旗の中にイギリスの国旗が描かれていることから分かりますように、イギリス連邦加盟国であり、イギリスとは大変関係の深いお国であります。シドニーの地名にもロンドンの地名と同じものがたくさん見受けられます。国土の総面積は世界第6位です。地図上で見ても相当な大きさですので、もっと上位かと思ったのですが、意外にも6位でありました。シドニーの街にはヨーロッパのような古い建造物と新しい高層ビルが入り混じっており、古いものと新しいものがどちらも楽しめるわけであります。大きい公園と青い海、それらがすべて美しくマッチして比類なき景観を描き出しているのです。世界各国から観光客が訪れ、活気があふれ、常に多くの人でにぎわっています。オーストラリアといえばコアラですが、最近ではコアラを抱っこすることはできなくなってしまいました。ただ一緒に写真を撮ることは可能です。シドニーのワイルドライフ動物園などでは有料でコアラと一緒に写真を撮ってもらうことができますので、シドニーを訪れたならやはり一度はコアラを見て記念に写真を撮りたいものです。さて、見えてきたのはハイドパークです。シドニーの憩いの場ハイドパークにはたくさんの木が生い茂り、噴水や大聖堂などのインスタ映えスポットがたくさんあるおすすめの場所です。観光の途中の休憩にもぴったりです。オーストラリアのお土産で有名なのはティムタムですが、このティムタム、今では日本で何種類ものティムタムが購入できてしまうため、お土産としてのありがたみが薄れてしまっているというのが実情です。では他にどんなお店が良いでしょうか。シドニーにはチョコレートの有名店ヘイグスチョコレートのショップがあります。オーストラリア発のチョコレート店なので、こちらのチョコなら間違いはございません。その他にもスーパーマーケットで普通に売っているオーストラリアのチョコ菓子がとても美味しいので、ティムタム以外のチョコ菓子をお土産に選んでも良いと思います。滞在中に一度買って味見をして美味しかったものをお土産にするのがおすすめです。シドニーの物価は日本より高いため、オージービーフのステーキなどでもかなり高額なお店が多いので、日本人にとってはやや驚きです。本場のオージービーフであれば、普通は日本より安いのではないのかと考えると思うのですが、シドニーのレストランでは安く食べられるオージービーフのステーキは皆無と言っても過言ではありません。ハンバーガーですら500円以上はザラですので、シドニーで食事を安く済ませるのは大変難しいと思われます。昨今ではどこの国に行っても日本より物価が高いと感じることが多くなってきました。
日本であれば牛丼やお弁当などがたった数百円で食べられますから、日本は随分食事がお安いと海外からの旅行客は喜んでいるのではないでしょうか。さて、公園の中に見えてきます2つの塔を持つ古き建物、こちらはセントメアリー大聖堂です。ハイドパークに隣接するカトリック教徒の大聖堂で、サンドストーン色の石造りとステンドグラスが美しいカトリック教会です。1865年に火災で焼失しましたが、63年の歳月をかけて再建されました。まるでヨーロッパに来たような感覚になれますし、とにかく写真映えがいたしますのでおすすめのスポットです。シドニーは海沿いに広がっている町ですので、海産物、特に魚介類が美味しいことで有名です。海の近くにはレストランが軒を連ねるおしゃれな場所もあり、昼間からワインを開けてエビやカキなどを食べる観光客も多いのです。ただお値段はかなりお高めです。またシドニーの夜は早いので、夜9時以降はほとんどのお店が閉まってしまいます。日本であれば24時間何かしら食べるものは売っているし、お店も開いていますので、海外に行くたびに日本のありがたさを身にしみるようになります。シドニーの海には海軍の船が停泊していたり、博物館の一部としてではありますが、潜水艦や軍艦の内部が公開され、有料で内部見学ができるようになっているのです。なかなか通常は潜水艦の中などは見ることができませんので、大変貴重な経験ができるのはありがたいことです。潜水艦の内部映像はひびこチャンネルにて動画の公開をいたしておりますので、興味がある方は概要欄から動画をご覧いただければと思います。左手にシドニータワーが見えてきました。シドニータワーは南半球では2番目に高いタワーとなっています。展望台があり、有料で入場することができます。展望台からはシドニーの全域が眺められ、オペラハウスやハーバーブリッジ、青い海と緑の公園が素晴らしい眺望で出迎えてくれるのです。シドニーの街のほとんどの場所からシドニータワーが見えるので、土地勘のない観光客でもシドニータワーの位置を確認することで自分のいる場所をおよその方向で知ることができ、とても頼りになる存在でもあります。そしてシドニーのもう一つの大きな公園、ロイヤルボタニックガーデンが見えてきます。大都会の中に広がる公園で、ビジネス街の隣に広がる広大な植物園は圧巻です。ここにはオーストラリア特有のコウモリが住み着いていて、空を飛び交い、アボリジニゆかりの植物を集めたコーナーも設けられていて、オーストラリア特有のお花や木々を見ることができます。ロイヤルボタニックガーデンでは無料のガイドツアーに案内してもらうことも可能ですし、入園料は無料となっています。さて、もうすぐ再びオペラハウスの近くをバスが通ります。オペラハウスは1973年にヨーン・ウツソンの設計によって建築されました。印象的なフォルムはシドニーのみならずオーストラリアのシンボルとなっています。この形はオレンジの皮を剥いた形から発想されたものであると言われています。白い貝殻に見えるという人もいますし、ヨットの帆が膨らんだようだという人もいますが、独創的なデザインはどの角度から見ても美しく、写真映えがいたします。オペラハウスの屋根には105万6000枚のタイルが使われています。このタイルは汚れがつきにくい特殊な加工が施されていて、雨できれいになるように作られているそうです。オペラハウスの最寄り駅はサーキュラーキーという駅になります。サーキュラーキーは東京で言えば銀座のような高級な街です。この駅には電車の他にフェリーでのアクセスも可能です。オペラハウスの目の前の海沿いにはオペラハウスを眺めながらお酒を飲めるバーがあり、昼も夜もにぎわっています。夕方になると席がなくなるほど人気で、夜はバンド演奏もあり、オペラハウスのライトアップを眺めながらお酒を楽しむことができます。昼と夕暮れ、そして夜とそれぞれ印象が違うので、できれば時間帯をずらして何度かオペラハウスを訪れることをお勧めします。オーストラリアの観光名所には美しいサンゴ礁がどこまでも続くグレートバリアリーフや、世界の中心で愛を叫ぶでも有名なエアーズロックなどがありますが、いずれもシドニーからはかなり遠い距離に位置しています。
オーストラリアは広大な土地なので、同じオーストラリアとはいえ他の地域の観光地に足を伸ばすことは容易ではございません。シドニー自体はそれほど大きい町ではないので、3日ほどもあれば十分細部まで観光することができてしまいます。もしも移動することが可能ならば、他の地域、エアーズロックやグレートバリアリーフにも足を伸ばして訪れてみたいものです。南半球という特性を考えるならば、日本とは真逆の季節である夏のクリスマスはオーストラリアを訪れる最も良い時期の一つではないかと思います。サーフボードに乗ったサンタクロースと一緒に過ごすクリスマスは決して日本では味わうことのできない楽しい思い出になること間違いなし。また逆に日本が夏の時に冬のオーストラリアを楽しむのもいいかもしれません。シドニーまでのフライトは9時間ほど。南半球の美しい街を多くの皆様に知っていただけたら嬉しく思います。またどなたかがシドニーを訪れる時に少しでも何かの参考になれば幸いです。